今日の私のハッピーポイントを発表します。今日は幼稚園の方では入園説明会が行われました。たくさんの方に、お越しいただきました。ホールの方で、まず園長先生のお話を皆さんでお聞きして、そして園舎内の見学をしていただいたり、あとは、数日前にブドウ狩りもありましたので、ブドウとあと牛乳を試食していただいたりしていました。でその間一緒に来ていたお子さんたちはタンポポ組さんのお部屋で他のお友達や先生たちと一緒に遊んで待っていたんですけれども、私も少しだけあの託児さんの方に入らせていただいて、その時にやっぱりお家の方と離れるのが寂しくて泣いてきてしまったりする子もいたんですが、その託児の中でも大きいお姉さんが、大きいお姉さん、ちょっとお姉さんのお友達がその泣いてきているお友達に対して一緒に遊ぼうよとか、こっちおいでよってこう手を差し伸べてあげている姿を見て、あ、優しいなって、なんだか温かい気持ちになりました。以上です。ありがとうございました。